はい、どうも、スカイチステックな怠け者、テッケテッケです。はい、トステー。今回の動画ではまさかの月1100円課金リビ課金のランズロファーストシーズンのサーバーで総合ランキングですね、テケ2位になってました。まあ、普段の次回反響じゃ絶対1位取れないようなサーバーで、今暫定ですが1位と、まあ、一番大きく貢献したのはレベルですね。まあ、これもすぐ抜かれちゃうと思いますが、今暫定1位で、まあ、ちょっと私の別のサーバーとかだともう110レベル超えてるようなサーバーもあったりするんで、まあ、ここはちょっと運もありましたね。で、闘技場が今8位の戦役ステージが6位と、はい、いう状況で、まあまあ正直実質これは1位とは言えませんが、まあでもレベル頑張ってますよね。でもまあこの後まだ多分今日ログインしてから高速戦闘を使う人なんかも出てくると考えたらレベルも抜かれると思うので、はい、もうすぐに2位以下余裕で落とされちゃうと思うんで、はい、これはもうハリボテの1位ですが、まあ、それでもビビ課金で3日目ですね、一瞬でも1位になれるっていうのはもういつもの次回反響じゃ絶対にありえないんで、やっぱりテンプの差っていうのはビ課金のプレイヤーでもかなり頑張れば上の方に行けるということは証明できたのかなと思います。まあ戦役デッキの組み方がかなり今回ハマったのかなということ で、ちょっとまあこれは YouTube メンバーシップで、まあ、どういう風に戦役ステージレベル稼ぎしたのかについては、まあ、何回も宣伝になってしまって申し訳ありませんが、こちら YouTube メンバーシップの Discord チャンネルですねの方で朝方紹介しているのがあって、まあ、そのやり方でかなりうまくいったんで、ちょっとまだメンバーシップの方で紹介したばかりなので一般公開動画の方ではちょっと遅めですね。まあ、ある程度経験値稼ぎを享受できてから動画作ろうと思いますので、その点はご容赦いただければと思います。一般公開動画の方でも遅れてですが出していきますね。はい、まあ、よかったら YouTube メンバーシップのチャンネルの方も、まあ、私以上に攻略熱心に進んでる方いっぱいいますんで、もうガチ勢の方がかなりいるのでぜひ遊びに来てくださいね。今回はアーサー王ありの次回反響攻略チャンネルとアーサー王なしの次回反響攻略チャンネルの2つで並走してやってるんで、でボス戦もかなり今回進んだんで、はい、ちょっとボス突破デッキ見ていきますか。はい、戦役今240ステージぐらい68秒で回してるような感じですね。ポチポチちゃんとやればもうちょっと上回せると思います。はい、でボス戦突破のデッキとしてはこんな感じですね。165ボスまで来てますが、超高名大使名白拓コキビ帰国しつくよみちゃんというメンツで、まあこれ結構この大使名をブリュンヒルドに変えて突破していくタイプのデッキもあったりして、まあ大きく今この2つですね、大使名かブリュンヒルドの2パターンのデッキがよく見られますが、 YouTube メンバーの方でもブリュンヒルドの組み方でもう300ステージ到達するようなプレイヤーさんもいたりしてるんで、もう全然ブリュンヒルドでも問題ないと思いますが、まあ私は大使名ちゃん派ですね。まあちょっとここはちゃんとした検証ができてないので、まあすぐにブリュンヒルドに明日には切り替わってるかもしれませんが、まあ大使名ちゃんでも300ステージ到達まで進むプレイヤーさんいるし、まあ今回重要なのつくよみちゃんですからね。まああくまでブリュンヒルド入れるメリットとしては、敵に一度撃破されて狂乱化することで攻撃が必中になった上で撃砕を敵の一番上のボスにつけれるというところですね。ボスを復活まで追い込むのはブリュンヒルドの方がめちゃくちゃ早いですが、大使名ちゃんのいいところは味方を漁夫だとか降臨とか兼任結成なんかで守ることで、まあ、特に超高名ちゃんだとかっていうバッファーをボスが復活して憤怒狂乱化してから長い間守ることができるっていうところが一番の大きなメリットになります。まあ、ボスが復活してからブルちゃんの撃砕なんかはあんまり役に立たなくなっちゃうので、復活してからのブルちゃんの役割としては狂乱で必中なところと、まあ、弾よけになるってところですね。であれば私的には大使名ちゃんの漁夫とか降臨とかで超高名ちゃんを守ってあげて、そうするとつくよみちゃんがスキル1が七星と祝福状態でボスを殴れるんで、まあ、クリティカルがめちゃくちゃ出やすくなるんですね。まあ、クリティカル出るかどうかで 3,4 倍火力違うんで、特につくよみちゃんの場合は集中キャラクターなんで、つくよみちゃんのスキル1を重視してチョコメちゃんにしてます。はい、とりあえずちょっと見ていきますか。はい、まあ今回30ターンの長い試合になりましたが、まあ最後までチョコメちゃん生き残ってますね。で逆にコキビなんかが落ちちゃってるんですよね。まあ意外とコキビが落ちやすいっていうのは結構うなずける人多いと思います。で実は帰国士手抜いてて帰国士も落ちてますね。もうこのキャラクターも正直火力はあんまり貢献してないんで、もうとにかくつくよみちゃん火力上げるためにチョコメを育成振ったっていうような感じですね。ちょっと見ていきますか。まずチョコメちゃんが祝福つけてから大使名ちゃんの蓄力、そして白拓の七星と、そして影子を張り直しですね。まあ、チョコメちゃんがここ祝福つくよみちゃん開幕つけますが、まあ、つくよみちゃん最初から出陣時影子がついているので祝福ちゃんと追えるんですね。一番最初に動かしても一番この右側に残ってます。でその後すぐ白拓並べていないのは、白拓4ターンの影子でつくよみちゃんの強力な影子を上書きしちゃうんで、影子を使わない大しめちゃんですねっていうのを2番目に置くような形にして、まあ、しばらくチョコメちゃんの祝福を大きな影子に隠しておくと。でその間ボスの大狩り術だとか、まあ、この御社の範囲攻撃なんかをつくよみちゃんオリジナルの影子で受け止めて、で弱ってきたら白拓の影子で上書きするというような感じでやってますね。まああんまり差はないんでここはどっち前でもいいと思います。でスキル2で白拓が敵に罪悪箱をばらまいて、で帰国者はスキル1で敵全体に風波をばらまくと。はい、まあ、ここ撃砕がないんでやっぱりブリュンヒルドなんかがいた方がボスに撃砕がついてるんで、まあ、このスキル2の火力ですね、もうブリュンヒルドがいた方が圧倒的に火力出ます。復活までは
まあ、ただボス戦はボスが復活してフンヌ狂乱化してからの長いマラソンになるんで、まあ、そこの火力を作るために今回はブリューちゃんを抜いたような形ですね。はい、2巡目6ターン目ですね。まあ、大使命ちゃんがやっぱりいいタンクの働きしますね。 HP 回復しっかり、 HP がピンチなコキビやチョコメですねなんかにつけて、みんなが HP 満タンの場合にはスキル2ですね、チョコメちゃんの方に、生後降臨ですねなんかは言ったりしてくれるんで、まあ、チョコメちゃんが硬くなりやすいんですよね、一番上に置いとくことで。はい、特性つくよみちゃんのスキル2、まだ倒せてませんね。まあ、ボス撃破までがちょっと長いですね、やっぱりそこがネックですね。ブルちゃんはめちゃくちゃ早いです。はい、そろそろ倒せそうですかね。はい、ボス 12% のとこから10ターン目でやっと1回復活まで持ってって、こっから本番ですね。はい、この後超コウメちゃんが長生きするために、はい、大使命ちゃんが毎ターン結成なんかで超コウメちゃんに疑似 HP を作ってあげると。はい、ダークル術しっかり超コウメちゃん今カットしきりましたね。はい、敵の全体攻撃なんかも防いでいって、帰国しつくよみのペアだと一番上のボスばっかり狙うんで取り巻きがずっと残っちゃうんですが、大使命ちゃんがいると味方全体やんわり固くしてくれるんで、この取り巻きの攻撃あんまり怖くないっていうのもいいですよね。はい、通して、はい、今ちょっと映像逃しましたが 6% までつくよみちゃんスキル1でボスを削っていきました。はい、スキル1が強いんですよね、つくよみちゃん実は。なんでスキル1を無駄にしないためにも超コメちゃんの七星をつけてあげたいと。まあ、ちなみにスキル2の方の連撃ですね、この後ボスに対して打ってきますが 14% のところから、はい、ミスなんかも出ちゃって 10% まで、はい、4% 削りですね。はい、スキル1とスキル2合わせて 10% ということで、あと1周ボスにダメージぶつければクリアできそうですね。はい、17ターン目、もうここでもう帰国士落ちちゃってますね。まあ、ただもうボス落ちてから風波つけないんで、もう帰国士は今回かなり育成手抜いてますね。さあ、そしてボスに対してクリティカル連撃、ここでクリティカルが出やすいのがチョコメちゃんの祝福をもらってるおかげですね。はい、それでもノーマルダメージ結構出ちゃいましたね。まあ、っていうぐらいかなりクリティカルが出るかノーマルダメージが出るかで3倍ぐらい軽く違ったんで、まあ、チョコメちゃんの祝福がかなりありがたいということもわかると思います。はい、残り 8%、 スキル2の方はクリティカル出まくるんで、つくよみちゃん残り 4% まで削りました。まあ、これはいけますね。はい、ここでコキビ落ちちゃいましたね。まあ、コキビも耐久ちょっと柔らかいんですよね。まあ、ただコキビが落ちてもチョコメちゃんがいることでクリティカル連撃は相変わらずできるんで、はい、このクリティカル連撃火力3倍ぐらい出てますね、ノーマルの時と比べて。はい、出るか出ないかで大違いなんで、やっぱり祝福スキル1ありがたいですね。まあ、いかにハクタクとチョコメちゃん2人残して七星祝福でクリ率を上げてボスを殴れるかっていうのが今回突破にめちゃくちゃ貢献しました。そして22ターン目でボスを倒したんで、まあ、ここから30ターンまでゆっくり時間をかけて取り巻きを落としていくという形で戦いは勝利ですね。そしてステータスですね、チョコメちゃんがプラス7覚醒で右側100、左側真ん中100作りたかったですがギリ足りませんでした。まあ、今回チョコメちゃんが長く生き残ることがとても重要だったんで、はい、かなり硬くしてます。まあ、レベル上げが効きましたね、やっぱり。で、大使命ちゃんが右側70で左上が30ですね。まあ、耐久重視で、ハクタクが右側70で左側60の左上だけ30、はい、これも耐久重視で、コキビも左上だけ30、60、70というステータスで、帰国士がプラス5でかなり手抜いてます。左側80でこれサブ戦役用に火力は作ってますが、耐久右側30と、もうボスをとにかく復活まで持っていくとこまでが仕事なんで、風波役としてはボスが復活してからはあまり役に立たなくなってしまうので、復活までの手助けですね。火力も今回はあんまり期待してませんでした、ボス戦においては。はい、で、最後つくよみちゃんですね、これはもうプラス100強振と、で、左側できるだけ火力作って106という形でプラス7覚醒、まあ、もうつくよみちゃんがアタッカーとして活躍するんで、まあ、やっぱりレベル上げしっかりできたのが大きかったですね。はい、として最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。はい、またどうしても一般公開動画の方は情報遅くなってしまいますが、戦役の情報なんかも今後アップしていく予定ですんで、楽しみに待っていただければと思います。はい、それでは。押す。